コーチングの時間って青山さんにとってどんな時間でした？なんかいくつかあるかもしれないですけど、忙しい中、こう2週間に1回こう1時間がっちり時間を取るわけじゃないですか。そうですね、割と楽しみにしてましたよ、毎回毎回。今もそうですし、なんかやっぱりその、話した後に、こう、変化というか気づきというか、あ、こんなこと話したなとか、あ、こんなことやっぱ思ってたんだみたいなのを、ちょっと話しながら知ったりしてる部分も多かったんで、コーチングが終わった後の時間っていうのは、なんかちょっとこう、普段と違う時間なんですよ、自分は。どういうふうに違うんですか？やっぱ結構話したことの回想もしますし、自分の中でこう話した印象に残ってたことを、もうちょっとこう、考えてみたりとか、自分で、はしてましたね。ちょっとあ、余なん韻だ、が残る感じ。そう、余韻をこう、楽しむじゃないけど、余韻の中から印象的だった部分。ああ、なんかこんなところがやっぱりこう、気になってたんだとか、大事に思ってたんだっていうところを、もう一歩こう、ちょっとなんでそう思ってたんだろうとか、それって、その、例えばずっと昔のここにこう、原因があったんじゃないかなとかっていうのは、その、コーチング終わった後にやることは多かったですじゃあなんか楽しみにしてくださって、ね。で、受けてみて、その後も余韻が残るっていう。そうですね。余韻は毎回残りますね。味わってくださってたんですね、じゃあだいぶ。そうですね。なんかリフレッシュともやっぱりちょっと違いますかね。リフレッシュ、どんなエネルギーの変化があるんでしょあ、まあなんかリフレッシュの時もあるし、頭をめちゃくちゃ使って、結構終わった後、手先がこう冷たくなってたりしてて。手先が冷たくなる。そう、全くいけてない。ああ、ご飯食べようとか、なんかそういう時もあったし、なんか、本当に余韻に浸りじゃないけど、ちょっとこう、お酒持って屋上で少し考えようみたいな時もありました。じゃあなんかコーチングの時間も自分に向き合う時間だけど、それ終わった後もさらにまた自分に向き合うベクトルが続くっていうことですね。そうですね。なんかぐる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 考えてたってわけではなくて、その、いろんなシーンとかいろんな思いが回想される瞬間だったんだよ、コーチングの時間っていうのは。あ、それをこう、ちょっと余韻に浸るじゃないけど、なんか、特にそれをもっとさらに考えて答えを出そうなんてことではなくて、そう思ってたり、そう感じてた自分っていうのを、なんかこう、しみじみこう、受け入れる時間だったみたいな、あ、まあこういうとこあったんだよね、やっぱりみたいな。なんかもともとコーチングをやってみようと思う手前にあった自分の内側から自分を変えていきたいみたいなことにはどうつながってたんですかね？そうですね。何にもなかったね、いろんな感情にこう、自分は持ってかれやすいというか、その迷いみたいなのが割とあって、これでいいのかなとか、こんなこと言われちゃったんだけどみたいな、結構まあそういうの受け取っちゃう方なんで、多分それでおかしな方向に行くってことが結構これまであったんですけど、コーチング受けてからあんまりそういうのもなくて、割となんかそういう意見は、悪い意見を受けて自分が捉えた時の自分を結構客観的に見れるようにはなったかなとは思うんですよね。前だと、うーとか、うわ、言われたよとか、もう嫌だなとか、もう、なんもする気しねえみたいな風になってたのが、割となんでこの人こう言うんだろうなとか、なんか別に言われた自分に対しての反応というよりかは、そういう意見が起きてることに対しての、事象自体を考えるっていうか、それってなんかのメッセージかなとか、まあ、受け取り方が変わったんでしょうね、目の前で起きてることに対して。そうそう、それは結構感じますよ。
なんかそれはプレイングマネージャーからね、その、まあ、役員として複数の事業全体を見ていくっていうところにも役立ちましたかね。役立ちましたね。やっぱこうちょっとこう人がやってることってこうまどろっこしかったりとか、自分がやった方が早いのにって思ってたところから、一歩違う考え方はもう芽生えてきてて、もしかしたらそのやり方の方がおいおいいいのかもしれないとか、なんていうんですかね、こう許容が割とできる、まあ許容していきたいって気持ちになったっていうか、それは、多少ならずあると思いますね。